モデル言語ですね。ソフトウェア不具合の比率は増え続けています。経済産業省の資料によりますと、2005年から2008年の3年間で 12.1% も増加しています。この傾向から開発コスト削減とは裏腹に市場対策費は増加しているのではないでしょうか。従来型の開発プロセスでは QCD の最適化は限界を迎えています。なぜ市場不具合は増加しているのでしょうか。機能増加によるシステムテストの増大、仕様変更、開発要員不足、開発費削減等の要因により、オフショア活用によるプログラム品質の問題や開発遅延が発生する等、さまざまな問題が絡み合っています。さらに、納期の短縮により、システムテストカットをせざるを得ない状況となっているのではないでしょうか。システムテストは増加傾向にあるにもかかわらず、テストカットを行わなければならない現状が市場不具合へつながっていると考えられます。